加減抜きでやる。覚悟しろよお前ら。こっち来い。少しは手加減してほしいんだけど。初めに言っただろ、手加減抜きだって。そんなこと言ってたっけ？もう忘れちゃったよ。僕ら過去のことにとらわれない趣味なんで。ダメだこいつら。行くよ。おらおら、どうした。カカシのやつはもっと強かったぜ。そんなこと言われてもね、僕らカカシのことを詳しく知らないし。本物どれだ。おお、なかなか賢いっすね。バッチリ強くなって後半に戻る。きっとリンも驚くぞ。またリンリン言ってるよ。はっ、それゴー行くよ。当たるか。はっ、それドワッ、ガドン豪華球の術ドワッ、スレッスレッハースレッガドン豪華球の術、ガドン豪華球の術。手合わせをやるたびに思ってたけど、君は戦いの基礎はできてるよね。当然だろ、こっちから湊先生に指導してもらって、カカシの手合わせでボロボロにされた身だぞ。本物どれだ。なかなか賢いっすね。昔の俺より強くなってる気がする。実際なってると思うよ。君の半身は特別な細胞で作られてるんだし。賢いっすね。ガドン豪華球の行くよ。はっつれはっつれはっつれ、ガドン豪華球の術。はっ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 。結構やるようになったな。僕らの教育の賜物だよ。僕らのこと今度から先生って呼んでもらってもいいんすよ。悪いが、俺の先生は後にも先にも湊先生だけだ。はぁはぁ、ガドン豪華球の術。はぁ、はい、ありがとなお前ら、また少し自信がついたぜ。痛めるか、こんなもの。認めてやるんだ。我が学園の勝利か。何なんだこいつ。止めろ。暗視しても止めろ。君の里を舐めるなよ。君がマダラに選ばれた理由が分かった。やつを信じて止められません。あの術を使うのはコノハ学園の初代火影だけではなかったのか。